どうもエルザです。それではクラッシュバンディクーをやっていきたいと思います。さあ今回は時空の隙間で捕まえたということでボス戦だね。2対1か。さあまたなんか見たくないやりとりが始まるのかな。この2人はでも名前が気になるんだよね。同一人物で別次元なのか、それとも全く別なのかは気になっててね。どうしたのヒーロー、一人じゃウィークね。ラウラを離して。ここではフレンドをルーズしたくなかったの。インタレスティン。ちょ、やめろ。これはグッド。チャンスをギブして様子をルック。おっと、あなたたちに一体何がポッシブル。ついてこい。さあボス戦だけど、次元をつなぐドアみたいね。ああ、じゃあ今からみんな集める感じか。まさかのレール。全次元を征服。そして何でも知ってる。ずっとこのままなのか。ニューパートナー。へえ、こういう演出はクラッシュ系で初。戦いが終わるかもしれんな。で、なんか手に入ったよ。なんか手に入ったよ。私の世界ではバンディ君は害虫にカテゴライズ、デリートされた当たり前。おお、なんとモダンな。もっとフェルミー。タッパーのエヌトロピーはルー大柴だよね。ペットとして飼う人もいるけど、ナンセンス。届かない。よし、距離が難しいね。頑張るしかないね。ってことはコルテックスに処分されたっていうよりかはこいつらってことか。やられたのはだからタウナが因縁があったんだね。あ、中間がないに。はい、はい、早い早い。最後のドッグがお家をファインドの。そろそろフィナーレよ。セキュリティレーザーゴーせよ。お、はいはい。ああ嫌な。うおー、危ねー。どう、ほいほい。
結構今までのボスで一番嫌な感じかもな。うわ、ちょっと待った。んで、はい、かわいそうなべ早い。あー、覚えゲーだー。あれ、いやマジで情けなかったな。いやー悔しいねー。おなんとバンディク。やったね。ああ、やったね。どうした？こんな簡単なこともインポッシブルだったのか？これで終わりだな。お前とな。この野郎め。どうめも。よーし。穴を塞ごうかね。なかなか楽しかったけどよ、帰りは一体どうすんだ。よし、片付いたことだし一休みしたら送るよ。どこでも、どの時間でも。今すぐ行けるところは宇宙の料理が集まるネオシティだよ。ナチョス。なんかすっごいクリアな雰囲気出てるけど、コルテックスがちょっと悪い顔してたね。あとあの紫のはナチョス好きなんだ。いやさあ、エルドルビーもちゃんと倒したしね。でもさ、絶対これで終わらないと思うんだよね。お、すごい、二人ついてきた。それいけ、ミライトスト。あれ？あ、戻ってきた。ボス戦が一番気が楽かもしれないね。じゃあ普通に行きましょう。それいけ、ミライトスト。なんだろうな、それいけって言われるとアンパンマン来るんだよな。あれかな、もうこれは家庭の事情上か。いやー、未来都市ね。未来都市のイメージはどっちかっていうと僕はキングダムハーツ3で見たベイマックスだね。あれぐらいがちょうどいい未来感だな。あたりを見て回ってから合流するぞよ。さて、屋台はどこじゃろう。さあ、アクアク久々の会話。音楽もなんか、もうすごいすごい。なんかあれだな、サイバーパンクみたいな感じになってるな、見た目が。もっとダークだけどね。はい、はい。あのゴミ箱は嫌だな。綺麗に当たったな。さあ、敵を止めて、
あ、これはやばいやつ。よし、すごいね。なかなか今までのクラスの感覚では味わえないね。はい、オッケー。あー、嫌だなそれは。やめて反対だったら掴めないのか。さあ順調だね。ああー、そういう感じね。おお、でこういうとこは地道にね。あぶねー、あれ無理すると一気にやられるからな。意外と我慢ゲーだね。あー落ちる。ないか、隠しはなし。嘘でしょ。やめてくれー、もう笑いが出てしまう、そういうの。追っかけてくる気満々だね。はいはいはい、よし、ナイスアクアク。もう今回アクアクの会話がほとんどないね。あーはあ、やばい、これ喋れない。うわーマジで今めっちゃもったいないことしたよね。うわー、カセットがパーです。おいおいと、おお、はい。で、戻ってくるよ。はい、無理。よし、もうやめよう。あー、マジかー。カセットテープがー。はい。はい。はい、お。で、これで待つのがいいんだね。おい。お。で、違う、うわ無理。よし、はあ、オッケーね。ちょっと待って、あーそういうことね。やられすぎてね、赤枠が常備されてるんだよね。
なんで？ああ、辛いね。辛いね。単純に辛いね。踏んだらいけないものと踏んでいいものが並んでるとわけわからん。むずすぎる。どのタイミングで突っ込むんだよな。おー、ジャンプさせてもらえないね。よし、やめよう。多分なんかあるだろうけど解けない、僕には。はい。もうちょっと、どっちかっていうとね、やられすぎてメンタルやられる方が僕きついんで、この手のゲームは。頑張って取ったけどね。ステイ。嘘でしょ。ひどい。ひどい。それはひどい。はい、ひどい。ひどいひどい。これはひどいよ。マジで難易度が高いとかのあれじゃないぞ。確実にクリアさせる気がないもんな。もう乗らない。ああ、うーわ、すげえな。マジか、難しすぎるよ。空飛ぶラッシュアワーが2人。いやー、もう常にハードモードみたいな感じだよね、このゲームに関してはね。いやー、でもそうだね、このゲームやっぱ理不尽だね。クリアした時はめちゃくちゃ気持ちいいんだけど、そうだからね、箱マックスの時がめちゃくちゃ気持ちいいのよ。快感になるもんね、できたらね。さあ、リンゴ、お久しぶり。ここの金持ちはステーキの焼き方を知ってんのか。リンゴよりまともなのはやってる。嫌だなー、このリンゴの動かし方は。よし。
なんで無事にクリアしそうな感じなのに。そうですねそうですねなんであいつはへこんでたの。侵入者みたいな感じになってるのかな。よし、やっぱ当てれないな。綺麗に外すんだよな。そういうことね。当たらないね。危ない危ない危ない。まあ無理に取らなくてもよかったんだけどね。やらしいな。なんだ今先に進むか。でもよ、チェーン展開すりゃ儲かるってことなのか。ああ、チェーン展開ね、儲かるのか。君のご飯は儲かるほどうまいのか。チェーン店？レストランを出せんのか？空港に？空港に。あ、ここ空港なんだ。全然空港には見えないかったんだけど。どうかな、届くかな。さすがに無理か。おー、今の引かれないんだ。で、嫌だな、あの感じは。ほい、長いマジで長い。危ない、今のは自滅するところだった。はあ、そう、あ、ちょっと待って200、ちょっと待った、400あるの、ここ。それはちょっと多すぎない？
拡散ください。役立たずと言ってごめんなさい。本当に。でも使うシーンほとんどないんだよな、一撃死が多いから。でもよ、未来で見たからって過去で店を作ったら、難しい。そうそう、格好で結局ってことだよね。ないね。なんかいやらしいのがあるね。いやらしいところあるね。はあ、そんな気はしてたけど、これいいね。見つけれたのはね、あ、重さに耐えれない。ちょっと待って、はあ、重い重い。さあ、このご当地料理は何かしら。サウナに変わったね。辛いものがいいわ、揚げ物とか。いや、全然まずパウーナの印象は違すぎるんだよな。さあ、お久しぶり。これ最高だよね、この攻撃。いや、やっぱ声一緒だね、やられた時ね。あ、これを上、OK。なんかあったかもね。しゃあない。やっほー、はあ、こういう感じね。うわ、懐かしいね。よし、で、はい、はい、それは何だったのかな。これね、はいはい。で、んですよね。なんで丸を押したかな。ここでチェックか、初の。あ、それは危ない。あー、危ねー。お、ギリ見えなかったんか。うわー、取れてただけにショックだな、今の。おい、マジで爆発より強いの。ちょっと待って。いや、絶対作った人も予期してないだろうな、今のやられ方は。
で？あー結構あれだ。よし集中集中しよう。多分いけるね次はね。問題ない。よし。そうもっと理不尽なステージはあったからね。マジか。意外と苦手なんだよな壁突き。このステージもう一回してくださいって言われたらノーって。おおちょっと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 こういうことね。ああ調整しろと。難しいよ。下手したらもう一回しないといけないっていうわけね。ほいっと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 で反対ほいっとほい。おーわうんで、はい、まだチェックポイントないの。これしないといけないの。もう一回はい、よし。チェックね、こうやって出てくるんだよね。次なんで？そういうタイプね。ここまで来てやっとチェックポイントがあると。あ、ちょっと待った。あのまま連れて去られるところだった。怖い怖い。なんで生きてた？怖っ。はあ。スパイシーな謎フライ。あ、ボーナスステージ見てないね。まあいいか。まあ、秘密はゲットと。やっぱタウナ、やっぱ知ってるタウナと全然違うんだよな。さっきのポーズとかね、クリアした時の。あんな雰囲気のキャラではなかった。全く違うからね。よし、じゃあ今回ここまでにしよう。で、14話終わってライブ見てる方は引き続きやっていこうかなと思います。そうだね、コルテックスだったら最後かな。まあ、ちょっとわかんないけど次回楽しみにやっていきましょうかね。
ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんちゃん、またね。